ご視聴ありがとうございます。近鉄の大和西大寺駅の高架化の話がですね、少し進んできています。この駅が高架化されるということになりますと、周辺の人気で地ということになるということで、今回は近鉄奈良線のですね、より東側にあります西大寺駅よりも東側にあります西大寺第1号踏切の通過近鉄になるんですけれども、そちらをご覧いただきたいと思います。よろしく。